深い夜、クロンが遅くまで寝ないで本を読んでいますね。クロン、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 何してるの？誰の本？クロン、クロンいないクロン。ああ、クロンが恐竜の本から自分と姿が似ている恐竜を探していたようです。ぽよよペンギンクロン、エギキツネクロン、ルビービーバークロン、クロンクロン、クロンは恐竜でしょ。クロンクロンクロン、ああ、何の恐竜かって、そうだね、ティラノサウルスでもないし、ステゴサウルスでもないし、あれ何の恐竜だろう。クロン、明日一緒に調べよう。今日はもう遅いし、はあ、早く寝ようよクロン。クロン、クロンはシュンとした顔で電気を消して横になりました。クロン、クロン、胸に恐竜の本をぎゅっと抱きしめたままでした。クロン、ポロロはすぐ眠りに落ちました。でもクロンはなかなか眠れませんでした。クロン、クロン、クロンがなんとか目を閉じて寝ようとしたとき、どこかから不思議な音が聞こえてきました。クロンは起き上がって周りを見ました。クロン、しかし周りには何もなく静かでした。クロン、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 再び横になって寝ようとしたら、先ほどの音がまた聞こえてきます。クロン、飛び上がって周りを見回していたクロンがついに音がする場所を見つけました。それはさっきまでクロンが抱きしめていた恐竜の本でした。クロン、クロンが本を手に取って耳元に近づけると、音がもっともっと大きくなりました。クロン、どうしたの？ぽよよ、恐竜の本、恐竜の本、本がどうしたの？ポロロは寝ぼけた目をこすりながらクロンが落とした恐竜の本を見ました。まさにその時、バラバラっとページがめくられ、まぶしい光があふれ出しました。クロン、ぽよよ、クロン、ダメ、ぽよよ、クロン、眩しい光の中に吸い込まれたポロロとクロンはいつの間にか高い空の上にいました。あれ、クロン、クロン、僕たち空を飛んでるよ。やったー。違う、クロン、落ちる、クロン、本当だ。
ったな。全然痛くないや。クックラーン。どうしたのクローン。クローンの様子を見て振り向いたポロロはびっくりしました。大きな翼竜の頭がポロロとクロンの方を向いていたのです。あれ、あんたたちいつから私の翼に乗っていたの。わかった。長くて尖ったくちばし、同じくらい長くて尖ったトサカが頭についている巨大な翼竜、つまりプテラノドン。私プテラノドン、大きな翼で風を切って飛ぶ。どっちへ行くかはトサカ次第。どっち？どっち？海の上を飛び狩りをする。イエーイ！飛び上がれ空高く、私プテラノドン、大きな翼を広げ風を切って飛べ。まあ、私の名前を知ってるなんて賢い虫さんね。このくらいなんてことないですよ。で、え、虫？はあ、あんたたちみたいに賢い虫を食べればうちの子たちも賢くなるはず。さあ行きましょう。食事の時間よ。みんな、ただいま。はいはい、ママがとっても賢い虫さんたちを取ってきたのよ。ほーら、お母さんプテラノドンは翼の後ろに隠していたポロロとクロンを子供たちの前に出しました。うわー、虫じゃないじゃないよ。子供プテラノドンたちがポロロとクロンのそばに駆け寄ってきました。あれ、初めて見る虫。ちょっとかわいいかも。ママ、この子たち食べたくないよ。一緒に遊ぶの。なんですって。私も一緒に遊ぶ。この子たちはもう、頭痛くなってきた。今だよ、早く早く。クロンクロン。ポロロとクロンは騒ぎが起きている隙にこっそりプテラノドンの巣から抜け出しました。ところが、うわー、崖っぷち。あっちゃー、巣が崖の上にあったのですね。ママ、友達が逃げてるよ。友達じゃなくて餌よ、餌。って、なに？逃げてるって？どこなの？その時、子供プテラノドン一匹がそっと近づいてきて、ポロロとクロンを翼の後ろに隠してくれました。静かにしててね。もう、虫たちってば、どこに逃げたのかしら。あ、ママ、さっきあっちの崖から落ちてったよ。まったく、ママがすぐ捕まえてくるからね。ママ言った。もう大丈夫だよ。本当にありがとう。助かったよ。ありがとう、クラーン。いいえ、いいえ。でも、あなたたちは誰？虫じゃないなら、恐竜？あなたたちみたいな恐竜は初めて見るよ。ああ、僕たちはポロロ村のポロロとクラーン。ちょっと待って。ここはどこ？どうしてプテラノドンが目の前に？あそこ見てクローン。そこには大きな木の上に木よりも大きくて首の長い恐竜たちの頭がニュッと突き出ていて葉っぱを食べていました。ここは恐竜の世界。クロンクロン。本の中の恐竜の世界に吸い込まれたポロロとクロン、二人は
無事帰ってこられるのでしょうか。ディノポロロ、次回をお楽しみに。強い顎、太い牙、噛みついたら逃さない、隠れなきゃ。ガッハ、俺は最高のハンター、ティラノサウルスだ。短い前足、鋭い爪、頑丈な足で突っ走れ。見つけるぞ。短い前足、鋭い爪、頑丈な足で突っ走れ。見つけるぞ。大きな目、大きな鼻、俺は最高のハンター、見つけるぞ。ガハハハ、またの名を暴れん坊トカゲ。ガハハハ、長さ15メーター、重さ6トン、一番でっかい肉食恐竜。チーネー、巨大な尻尾、バランス取るよ、俺は最高のハンター。海のティラノ、俺の姿にみんな叫ぶ。モモモササウルス、海のギャング、俺の姿にピュンと逃げる。助けて、逃げても無駄無駄、俺には勝てない。でかくても無駄無駄、俺には勝てない。硬くても無駄無駄、強い牙、ガブガブなんでも食べてやる。モモモササウルス、海のティラノ、俺の姿にギョッとびっくり。モモモササウルス、海のハンター、俺の姿にブルブルル。助けて、隠れても無駄無駄、すぐ見つける。無駄無駄、ひと口さ、分厚くても無駄無駄、鋭い牙、ガブガブなんでも食べてやる、食べてやる。
ケザルコアトルス、空を飛べるでかい翼竜。いくらティラノが背が高くても僕には届かない。僕が空に羽ばたけばみんなびっくり見つめる。大きな翼で空いっぱい、その名もかっこいいケザルコアトルス。僕はハンター、ケツァルコアトルス。陸でも沼でも取れたらパクリ。恐竜、動物、魚もペロリ。何でもパクパク。僕が狩りを始めたら、みんなはと逃げ出す。大きな翼、空のハンター。その名もかっこいい、ケツァルコアトルス。僕はテリジノサウルス。本当？ほら。本当さ。長い首高く持ち上げ、枝をつかんでむしゃむしゃ食べるの好き。この歯が大好き、テリジノサウルス。本当だ。ほら。でっかい体、長い爪、怖そうだけど怖がらないで心配ないよ。草食恐竜、テリジノサウルス、テリジノサウルス、テリジノサウルス。探したい。
も肉もパクパク、オビラプトル。長い足で追いかけて、硬いくちばしつついてパクリ。鳥に似た恐竜、オビラプトル。鳥に似た恐竜、オビラプトル。羽でふさふさ覆われたオビラプトル。ポカポカ丈夫な巣を作り、ふかふかの羽卵を守る。鳥に似た